ザンブレクの竜騎士。竜騎士来た。いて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 。ここで死ぬがよい。うるせえ、死ぬのはお前だ。よくもやってくれたな、みんなを。ちょっと待って、これ強いな、普通に。攻撃が読めない。ちょっと様子見ながらだな。あまり攻撃を優先させず。避けろ。よいしょ。チャージショット打っていく。どんどん。来るか。避けて。よし。PT 取っていって。いてー。あいつ全くひるまないな。強いぞ。よし。ひるんだ。ここでライジングフレーム打っていく。ジャンプ。何？何？うわ、危ねえ。避けたけど。チョコマカト。避けろ。いや、危ない。これ PT 取っていきたいな。結構チャンスだと思うんですけど。よし、避けて。痛い。もうちょっとでもたまる。テイクダウンが。よし、来た来た来た。よし、これ使っていこう。どんどん。よし、ゴリ押し、ゴリ押し火力。さあ、ランジの、あー、見た。よいしょ、ランジもう一回。2052、いいよ。なかなかだよ。避けて。 PD は取れない。よいしょ、 OK。 なんとなく分かってきたな。ここを避ける。痛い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 。そんなこと言ってる間に食らっていくというね。恥ずかしい。お、一旦イベント来るか。これは近くか。来た。お、チャージショットじゃないのこれ。取っていく。テイクダウン来た。回復ちょっと後回しにしよう。ここ叩こう。よいしょ。ランジからの、よいしょ、空中も混ぜて、ドンドンドン。ライジングフレームからの2026。ちょっと微妙だけど、まあ悪くはない。一旦回復しとくか。ダブルジャンプ1回、もう1回。あそこちょっと PD 取りたいな。避けない方がいいかもな。相手攻撃の時にもう R1 押す感じで避けて、よっしゃ、 PD 取っていいよ。さあ、マジックバーストも取っていく。避けろ。 PD 取れないか。パリちょっと狙いたいけどな。やっぱ難しそうだな。 PD で精一杯だな。ダブルジャンプ来た。ここいいよ。ここ、あー、ちょっと立ったか。一回取れたんだけどな。欲しい。よいしょ。ここ、これがむずいんだよな。ちょっと避けるの早すぎるっぽいですね。ダブルジャンプ、ここちょっと取りたい。ここ遅い。ここ、よし、 OKOK、 もうちょいか。いやー、避けろ。よし、さあもうちょいだぞ。テイクダウン取っていく。よいしょ。さあ、ランジの空中コンボ。よいしょ。ライジングフレーム、いいよ。2125。よし、もうちょいだ。避けろ。ここ、よし、 OK。 PD 取っていく。よいしょ。ここ遅め。うわー、むずいな、やっぱ。結構溜めて押さないと PD 取れないっぽい。ここは早め。あー、ちょっと早すぎたかな。さすがに早すぎたが。あと魔法で削れそうな感じもするけど。よし、 OK。 もうちょい。危ない。あー、そっかそっか。やばい、よけろ。ポーション使っちゃおう。あー、ポーションなくなっちゃった。いや、強かった、普通に。ポーション全使いでしたね。レベルは上がっていくよね、さすがにね。よかった。強すぎる。なかなかに。いかに相手の攻撃を慣れていくかが大事ですね、このゲーム。大丈夫だ。あわよくばパリも取っていけると楽になんだろうな。竜騎士を送り込んでくるとは、ザンブレクの奴らめ、戦を始めたいのか。こいつここで倒したんだな。敵に逃げると思ったんだけど。いや、それにしては兵が少ない。全然重要キャラじゃなかった。ここ目的はないな。目的は何だ。やっぱりこっち陽動なんじゃないか。もういいだろう、父上と合流する。俺の嫌な予感が当たんないといいけど。お待ちを。出発前に配ったロザリアの飾り帯です。奴らが最初から紛れ込んでいたとしたら、護衛がまだ兵の中に。父上とジョシュアが。ほら、やっぱりちょっと、マジ急げクライブ。
守んねえと。どうした？耳鳴り？ここで？誰？え？なんて言った？消えた。敵じゃなさそうだな。意味深だな。なんて言ってたんだろう。何者だよマジで。どなただよ。トルガル、よかった。お、トルガルこっち来てた。だったんだね。かわいい。殿下、ご無事でしたか。ご苦労。こいつらが怪しいってこと。ロザリスに戻り隊を編成する。お前たちは道中ジョシアの護衛を頼む。ジョシア乗れ。いやちょっとジョシアが危ないな。パパ上より。おお、ここで来るか。残念ながら殿下、それは叶いません。あ、来たな本性表したな。てめえよくもやってくれ。おい、動物ばかり殺しやがって貴様たち。うわ殿下、これはさすがに直せないよな。ジョシアでも特殊だ。ちょウェイド、マジ倒して。お前死ぬなよ本当に。頼むよ、木の枝の剣は決めにするからさ。ジョシア、まず逃げろって早く。なら戦え。せめて逃げるか戦うかしてくれ。父上を守るんだ。ああ、この言葉が。父上を。暴走しない大丈夫かドミナント。もう守れなくなっちゃったからな。おお、来た。まずいぞ。フェニックスが出てくるのかなこれ。おお、すげえ。近づいただけで燃えた。おお、フェニックス出てきてる。翼がまだちょっとだけしか出てきてないけど。これ飲まれるんじゃないか。大丈夫か。完全に。おお、完全体。お、完全体フェニックス来た。制御できてればいいけどな。ジョシュアの意志で。どうして暴れちゃわないか。うわー、味方だよね。ジョシュア落ち着け。やりすぎだって。正気を失ってる。何かあった。うわー、ちょっと殿下やられたのがかなり痛いな。エルヴィンさん、クライブ、クライブ、おお、助けてくれた。ちょマジ今回ちょっと動物がマジでもうやられまくって心が痛いな。大丈夫かチョコボー、守ってくれたな。アンブロシア、アンブロシア、将軍、アンブロシアを早く。いやこれどうすんのこれ。ジョシアどうしたらいいこれ。うわ、また今度頭痛。さっきからクライブもおかしいんだよな。どうしたよ。こういう時に限って何か起こるっていう。え、誰？え、イフリート？燃えてたな今。これジョシュアの炎じゃないよね。イフリートだよな。お、来た。イフリート来た。火の召喚獣。なぜフェニックスの他に。
え、将軍、嘘だろ。お前たち何してんじゃん、マジで。仲間やってる場合ちゃうぞ。こっちも意識ない感じだね。ってことは完全にクライブとジョシュアの意識がない中での大怪獣バトル。やめろってお前たち、マジで何をやってるんだよ。ってことはこれ冒頭の戦いクライブとジョシュアだったのか。何この、マジ胸が痛い戦い。ナンバーワン、マジやめてくれってお前たち。うわー、そういうことだ。つながるわこれ。ちょっとマジやめて本当に。いやー、これあれか、でも一応操作はジョシュアなんだな。フェニックス視点でやるんだね。狙うと攻撃、下級と回避。はいはい、敵に照準が合うと円の表示が大きくなるため攻撃の目安となる。はいはい、今回は完全オートじゃないんだな。照準を合わせないと攻撃できないんだね。ちょっとマジ本当これどうなっちゃう。マジでもうこの先の展開知りたくねえ。もう知りたくないな。はい、まあ、PD 取って戦いたくない。マジ召喚獣ですけど、これ兄さんなんですよ。女子は召喚獣、そう、どこ行った、こっちか、来るか、避けて OK、 PD 取って。ヒラ召喚獣は一度に2体出てこないっていう設定なのかな。将軍も言ってたけどね。いやでもさ、そうなんだな、やっぱな、この冒頭会話も何もなかったこのシーンでジョシュアの気持ちが出てくるのがすごいいいですね。これ回避だな。マジどっちもやられんだよ本当に。ね、ここもどこなんだろうな、何のための遺跡なんだろう。兄さんなんだって。あ、いて、食らっちゃった。どこ行った、あそこ行った。見にくいな、イフリート黒いせいで見にくい。来るか。いやでもこれもうロザリア公国やばいよな今の状態。最高がやられて、メインの 兵隊もみんなやられて、ボロボロじゃねえかよマジで。これが本当に最初の冒頭のクライブの13年後かに繋がるとしたら本当にここやべえと思うんだ。裏回避どうなるんだろうマジで。この後最悪ロザリアがなくなることもちょっと覚悟しておかないといけないな。あんま言いたくないけど結構やばそうだな。これが兄さんだって知ってたらどういう反応になったんだろうな。どうしよう、近く攻撃。え、待った、すごいよく避けられんなこの攻撃、素早いなイフリート。さあもうちょっと頑張っていくか。おお、なんかやばいの来そう、はめてる。あ、地獄のクライン来た。ユフリードのおなじみの技。どっちを攻撃すればいい、下かユフリードか、本体を狙っていく。やばいな、何これ、マニアか。こっちまで来ちゃったけど、え、マジ、え、大丈夫か。あ、倒した倒した倒した、
一応削ったけど火炎が来たな。避けれる？ちょっと相打ち？フェニックスが、あ、転生の炎復活した。フェニックス強。お、倒した。いやーちょっとなんだよこれマジでどっちもかっこいいなマジ。イフリートもフェニックスも。これ誰だ、味方の生き残り。あー潰れたな、あっけなくごめんな。いやフェニックスまだピンピンしてるな。地獄の火炎食らっても転生で強っ。イフリートって空飛べないんだっけ、空中受けないんだっけね。それも結構でかそう。生きてる。死んだふりしてた。賢いし。大丈夫かこれ、近距離ブレス。なんかめっちゃ殴られてる。ちょ、もうやめてあげてよ。フェニックス勝ったかと思いきやちょっとまた流れが怪しくなってきた。それは弟なんだ、やめてくれ。うわぁ、やめろ、やめてくれ。いやもう見たくない。あいつを守らなくちゃいけないんだ、頼む、お願いだ、やめてくれ。いやマジやめてよ、本当に見たくないよこれ。ジョシュア頑張れ、ジョシュア頑張れ、耐える、耐えてくれ。もう、うわっ、ちょっ、ジョシュア、うわっ、いや今の絶対とどめだよな。殺してやる、絶対に殺してやる。何が起きたマジで。誰か助け。どうしてイフリート出てきたんだろうってところから始まりの。こいつはひどいありさまだ。フェニックスは死んじまうし、まったく困ったもんだぜ。目的何だったんだ。こいつらも予想外の出来事。それでどうされます。え、どこや、なぜお前がここにいんだ。どうするですって。ジョシュアを失った今、道などない。裏切りか、もしや。信仰芸家のお作りになる新たな世界に、あ、全てを託すだけです。裏切り毒親じゃんこいつ、裏切ってやがる。そうですか。あ、クライブ、アナベラ様、こちらに。どうなる。瓦礫の下で火から逃れたようです。連れて行きますか。
必要ありません。殺しなさい。ですよね。こっからどうなる。それはフェニックスの祝福を受けている。雑卒にはなるでしょう。なるほど、そうきたか。芸家の露払いくらいには役立つかもしれません。任せましたよ。あれでもえやっちゃうの、じじゃさんたちも。マジ毒親じゃねえかよ。使うだけ使っといて最後いらねえってか。おい起きろ、これからこぎ使ってやる。ザンブレクの捕虜になっちゃうのか。うわあ、ここまでモノローグってことか。うわあ、なかなか重たいな今作。あ、戻ったね。13年後か。で、この額の入れ墨の意味についてもちょっと調べたんだけど、これ奴隷の証らしいね。マジで重たいですね今作ね。この13年間で一体何があったのか。これザンブレクの暗殺部隊として働いてんのかな。気がついたか。そこがちょっと分かんないですけど。すまない、どうなってる。さあな、タイタンとシバのせいでこの辺りはめちゃくちゃになっちまった。あれ、二人とも生き残り二人しかいないってことか。四人いたのにな。あ、もう一人いた。それで予想通り鉄王国が引き始めた。あ、鉄引いたんだね。出発するぞ。まだ続ける気か。召喚獣シバのドミナントを撃たずに戻ればどうせ俺たちは殺される。ならこのまま奴らの引き際を狙う方にかけるのが筋だ。シバを殺そうとしてんのか。死にたいなら別だが、召喚獣を暗殺しなきゃいけないってなかなか難しい話ですよね。こんなところで S ランクミッションじゃん。俺は死ねない。こんなんな決まりだな。それじゃさっさと行こうぜ、長いは無用だ。うわあ、遠い日の記憶。さあそして次は開口。フェニックスのアビリティ、少年時代の出来事を思い出したことで召喚獣フェニックスのアビリティが解放された。スカーレットサイクロンヒートウェーブ、アビリティはメインメニューのアビリティで習得強化し装備で身につけることができる。あ、こっからじゃああれか、追加コンテンツ受け取れるんですね。なるほど、アイテムポスト。うわ見てよこれ、クライブの今の装備。ザンブレク軍用剣、全部ザンブレクの装備になってる。うわー、辛い辛いっすね。で、アイテムポストがどこだっけ。あ、これかな。学者のメガネ、経験値を 10% 多く得ることができる。お、すごいな。受け取っとこう。と、血統心のラッキーチャーム、ギルを 25% 多く得ること。すごい。ありがたいですね。ブレイブハート。これが武器 130。強すぎないか。今の装備の倍ぐらい強いですね。まあ、強すぎるってわけではないのかな。序盤にしては結構強いっていう感じの武器かもしれないね。感獣の力があれほどとは。人の姿に戻ればやれるはずだ。その時を狙うしかない。めちゃくちゃに仕上がってる、あの化け物どもめ。とにかく芝のドミナントを探すぞ。まあ今はとりあえず芝か。でもさ、芝のドミナントもさ、俺ジルじゃないかなって思うんだよね。なんかなんとなく分かっちゃってるから、これは言ってもいいと思うんだけど、公開されてるしな。多分芝のドミナントはジルだと思うんだよな、あの幼馴染の女の子ね。いやー、ちょっとそこもちょっとまた重たい話になりそうで怖いな。声だ、あれか。あ、ほらやっぱいるじゃん、鉄王国の兵士どもだ。ジルっぽい人。手ひどくやられたが、だが数が少ない。あれ本体じゃないな。待て、ほらこれ扱いひでえな。そしてシバのドミナントがいる。ついてるぜ。何？間違いないのか。
あの国じゃドミナントは奴隷も同然化け物だってな。クリスタル聖教を信仰する奴らにとって鉄王国は確か魔法そのものがなんかあの虐げられてるというかあまりよく思われてない国なんだよね、うん、だから当然召喚獣に関してもよく思われてないっていう感じなのかな。やっぱ言葉違うんですよね、この国だけ独自の言語持ってる島国。え、あ、捕虜か。汚ねえ真似しやがって。ジル利用されてんだな、鉄王国に。いや、お前たちも戦えよ。なんで一人に任せんの、女一人に。さあクライブと出会うことになると思うけど、どんなリアクションするんだろう。戦うのか。